皆さん、本日の伊勢崎花火で見事な花火の数々を披露された群馬県菊屋小幡花火店の皆さんに今一度盛大な拍手をお願いいたします。そして本日ご来場いただいたお客様一人一人に来年までの1年間幸せでありますように、今年も伊勢崎花火からのプレゼントです。これをもちまして2018年伊勢崎花火を終了とさせていただきます。